今シーズンは、パリで多く見られたルックは特にリップフォーカスが多く見られて、色は赤とかオレンジとかあとマジェンダ、そういったカラーが、結構多く見られました。その他スキンに関してはすごくこうナチュラルですごくこう完璧なんですけど、何もつけていないように見えるような、スキンが多かったです。